日本海でも日米が北朝鮮を牽制です。アメリカ海軍の原子力空母3隻と海上自衛隊の護衛艦が共同訓練を行いました。日本海で今日午前に行われた共同訓練にはアメリカ海軍の原子力空母ロナルド・レーガン、ニミッツ、セオドア・ルーズベルトの3隻と海上自衛隊の護衛艦伊勢、稲妻、巻波の3隻などが参加しました。通信手段や戦術の確認などを中心に訓練が行われ、合わせて周辺海域の監視活動も行いました。日本海に3隻の空母を展開させる異例の体制を敷いたアメリカ軍と自衛隊の連携を示すことで北朝鮮を牽制する狙いがあります。